ブライブのライブはどれくらいのテンションだったの？もうついていけないぐらいテンション高いもうついていけないぐらいだよはい、どうもこんにちは、レイワーズです。今日はアクアのミラクルウェーブとあのランディングアクションイエーをやっていきましょうではで、ちょっと期限見るとあの明日までなんですよ、あのドリパレで、もう一回 やんないとあのまたちょっとね、次の回まで待たないといけないんですよ。あのだからちょっとすぐクリアしようかなって。いきます。でちょっと一旦待ちます、ここで。結構ね、これ早いんですよ。あれ、これ、え、これ大丈夫か。あ、なになになに、お、これ間に合う。おっきょく SP の方へ。で、その次ガードルーム行って回復してくる。ここでバク転見せる。そして星見せたいんだけど、見せたいけど油断しちゃうから。オッケー。で、こっからまた続く。うわ、間に合った。さあ、ちょっと大丈夫か。頑張れ頑張れ頑張れ。マジかよ。で、あのブレスレットフルでつけてあるんで、もう結構ね、こっから勝負でね、結構ね、めちゃめちゃ嬉しいです。マジバースデー曲、ここでジャンプ。既存曲でなんかいいのないかなと思ったら被ったから、ちょっと違うのと思った。あ、そっか、アクアの。ここでジャンプ。やだ、歌っぷりだよ。お、歌っぷり。あー、キャラクターさんと見るよもんね、うん、あれ？終わったらまた戻ればいいのね、ほんと。お、でもこれめちゃめちゃいけそう、オッケー。よしよしよし。で、狙い目はちょっとね、オッケー。結構これいい狙い目じゃないですか、これは。お、めちゃめちゃ、え、めちゃめちゃ、これめちゃめちゃいい、めちゃめちゃね、これいい狙い目。あー、待て待てちょっと消えるな、ちょっと消えんな。消えたらあかんやろ。ちょっと待って、消えんな、もう。そうだとしたらこれか。ああ、オッケー。うん、オッケー、でも結構いいプレイでした。オッケー。ランディングアクション、イエー。あの、これ結構有利ですよ、マジで。これね、マジ結構有利なんだよ、ほんとに。回数的に。
てか運営ほんと考えたこれ別に手抜きとは言わんけどさ、これほんと考えたんって感じなんですよ。めちゃめちゃ簡単にしてくれるのはまあしてんですけど、しかもめっちゃ回復すんな。オッケー、よし、ナイス、行こう。もう後で課金するんだマジで。はい、オッケー、よし、ちょっとね課金してきました。待って、いまだにねちょっと流れがねちょっとつかめなくて、タイムアタックしてみたんですけどダメでした。ガードタイプをね2つ作ると結構ね得点数が結構速くなるんですね。今さっき気づいたんですけど、ちょっと知りませんでした。リッコリッコリーでしょ。オッケー、強いよこれ。あー違うか、これは。あきれちゃん、オッケー、よし、超ギリギリオッケー、今の超ギリギリです。ほい、こっからダメージ系、オッケー、でもショップでも買えると思うよ、はい、オッケー、ちょっとこれけ、入れ入れ、あーマジか、なんで最後までいかんのオッケー、なんとか使うって、全回復使ってクリアできました。へい、報酬完了、報酬獲得。というわけで、近未来ハッピーエンド、結構これダメージ系が来るんですよ。でもね、結構ね、短くのとこ超意地悪、なんか最終ラウンドはもう超意地悪な部分が来るんで、もう超大変。まあ簡単だと思う、いいんですけど。あー、ダメだ、どうしてもこれ切れちゃうか。回復系だこれ、ダメ。ここ、あ、違う、頼め頼め、あぶ、あーよかった、やっぱりそうだ、やっぱりそうだ、やっぱ確定でしたね。これ無理だよマジで、これ無理だよマジで、無理だよ、っ待ってよいしょ、
え、いやいやいや、まあまあいいんじゃない。でも何でしょう、オッケーオッケー、直前でいいんだ本当に。よしよし、ここは守る、ここはガード、せーの、はい。おお、でもこっちの方が結構強いです。うん、ちょいちょい、うん、ちょいちょい、ここで来てくれると結構強いですね。で、ここで来ます。お、結構強いんじゃないこれ。別に振りとかじゃないですよ、あのガチなんで。もうこっから勝負、もう本当、もう本当こっから勝負。はいはいはい、こっから勝負。よいしょ、はいはい、こっから、こっから勝負、こっから勝負。はい、もうこっから勝負の音は分かった、消してるよ。もうよしよしよし、え、いけるこれ。3、おー、いけるんじゃね。おー、いったいったいった、オッケーオッケー、オッケーオッケーオッケー。でも結構分散できてましたね。ナチュラルと、あとガードタイプ、これできちゃうと結構ね、クリアしやすくなるんで、おすすめしようかなと思います。スーパーノヴァラスト。結構ね、ダメージのギミックちっちゃいけど、これ単純に言ってね、方法難しいわね。よし、高校にしようかと考えてました。お、でも結構いってる。レッツゴー。いやいや、待って待って待って、え、結構いってる、マジで。これ6回ぐらいだな、これは。あー、待て、あらららら、待って待って、よしよしよし、オッケー、危なかった、ベイベー、オッケー、危ねえ、待って、
ちょっと回復しよう。ベイベー、オッケー。もうこれフルバージョンで作ってほしい、マジ。え、さあ、これいつかちょっとフルバージョンで作ってほしいな。いつしか。お、でも耐えきれるやん。次へ、来週に一曲は読んでね。それも、あえて。はてまで、レッツゴーなんで高校したら見たくなるんだっけね。オッケー。でも、これで、これね、多分クリアだと思うんで、じゃあ行きます。まず、ここで、一旦待って、最初はね、あ、そう、尽きちゃっていいんで、で、4人のね、来るときはね、来るときは、まあ、一旦止まって、SP 来るのを待ってからやった方が、いいのかと思います。ここはもうね、自由奔放にアタックしちゃっていいんで、ここから消えたい。よし、で、ここで一旦止まります。で、ここで打つ。で、ここで打って、いや、これついてか、はい。もうそれと言ったら本当にアタックしましょう、まず。お、待って、これいける？オッケー。あ、なんかちょっといけそうな気がします、まず。まさかのギリチョンまあいいや、もう一回行きましょう。じゃあ、あなたと私が起こした奇跡ですね。というわけで、二次学トリプル全クリ、そして復刻トリプル全クリしました。ありがとうございます。では、キラン、ライブステージ35クリアオッケー、全部コンプしました一応ね、あとスクショしておきますんで。で、あと1個お知らせ来てますね。イベント情報で、2020カウントダウンライブ開催で、特別なイベント、2020カウントダウンライブを開催いたします。このイベントでは特別なストーリーを楽しみながらメンバーたちと一緒にカウントダウンライブに挑戦することができます。交換所に新しい衣装の交換チケットが出動するほか、後日追加されるイベントの後半ステージを進めたやつな特別な楽曲もぜひお楽しみに。なんでしょうか。で、これなんか近く見たらなんかドリパレみたいな、これドリパレみたいな感じになってるんですよ。で、なんか初回からだっけ、なんか、あ、じゃあ初回からじゃないや。これ、ドリパレがね、このドリパレがね、終わった1日後来るんで、これめちゃめちゃ優しいのかな。で、31日の、なんか大晦日から後半ステージがね、来るんで、これめちゃめちゃね、多分、まあ盛り上がるんじゃないかと思います。で、パレードメダルに交換ついて、カウントダウンライブ T シャツチケットが登場いたします。
チケットは最大で10枚まで交換することができて、おお、すごいすごいすごい。スキップチケット5枚することも可能です。まあこれ交換しませんけど、ラインアップは効果追加されるのでおとなしみに、ということで、ちょっと予定ができましたね。で22日からじゃあまたドリパラの実況をしようと思いますので、ぜひぜひ皆さんよろしくお願いします。というわけで、あ、セットリストもか、あ、ついでに言うとね、あのセットリスト選挙今日から、昨日からやってるんで、まあ、投票、まだ投票してないよって方はぜひ、まあ、よろしければ投票してください。それではご視聴ありがとうございました。また次もドリパレ、次は、まあ、大晦日、年末年始かななると思うんで、ぜひ皆さん遊びましょう。それではありがとうございました。またね、チャンネル登録フォローよろしく。